はい、本日はですね、こちらノースフェイスの偽物と本物を比較していきたいなというふうに思います。いやー、いよいよですね、とうとう偽物が手に入りましてですね、まあ、今回はあの偽物と本物どういうところが違うのかっていうのを見てもらいたいなと思うんですが、この偽物を手に入れるのにめちゃくちゃ苦労しました。あのたまたま僕の視聴者の方がですね、この偽物を持ってたので、あ、じゃあタグさん譲りますよということで譲ってはいただいたんですけども、まあ、これを見ていただいている皆さんもですね、もし偽物があって、俺アークテリクスの偽物持ってるよ、パタゴニアの偽物持ってるよ、いや、ノースフェイスの偽物もっと精巧なやつ持ってるよって方はですね、あの随時こちらの方であのお待ちしておりますので、こちらの方にどんどん送っていただきたいなと思いますし、なんやったらですね、全然買い取りもさせていただきますので、あの多分日本全国探しても偽物が欲しいおじさんっていうのは多分僕ぐらいなんですよね。だからあのぜひぜひあの買わせていただきたいなというふうに思いますので、あの本物はね、あのむしろいらないと、偽物が欲しいんだというおじさんになっておりますので、ぜひよろしくお願いしますということになってて、まあ、これまあパッて見てもらったらですね、偽物がどっちかっていうのはまあ大体わかりますよね。あのわからないっていう方ももちろんいらっしゃると思うんですけども、ノースフェイスって言ったらですね、ロゴがありますよね。ロゴが、まあ大体見ていくと、ザ・ノースフェイスっていうのが正式名称ですよね。英語で THE、まあまあまあ、ここまではわかる。ザですよね、と。で、次はじゃあ、ノースフェイスのスペル。NORTH。はいはいはい。あと、フェイス、顔やから、FACE。まあまあ、普通ですね。これ、英語の授業ではありませんよ。あの、普通の、ただ服の話をしますよ。じゃあ、次は偽物の方見ていきましょうか。THE。まあ、ここまではザ、普通ですよね。じゃあ、次は、ノースフェイスのノースに行きましょう。北っていう意味でしたっけ？南でしたっけ？あ、北ですね。北っていう意味の、ノース。あれ？ NCRTH。これ C ではなかったですよね。O だったよねっていうことで、これが O であればノースフェイスになるんですが、これだとノクースフェイスになってしまいますね。ということで、じゃあ正解はこの前の茶色の方が偽物なんですね。もうロゴから違うやないかいと。もうこの段階で 100% 偽物っていうところが、この視聴者の方にも分かっていただけると思いますし、もちろん僕もめちゃくちゃ正しい目線で見やな分からへんっていうことじゃなく、誰が見ても偽物というのが一発で分かるっていうところで、まあ、比較しがいがめちゃくちゃあるやんけっていうところでね、あの紹介していきたいなと思います。ちなみにこの2着とも売り文句は全く同じなんですね。ノースフェイスのビレイヤパーカーというダウンジャケットを販売されてて、それを買ったらまさかこんな、ノクスフェイスが来たりすることもあるし、本物のノースフェイスが来たりすることもあるということになっているので、まあ、今日の流れとしてですね、まず値段とかを見てもらって、じゃあ次はどこで買ったりとかしたらこういうことが起きちゃうのっていう話をしてですね、じゃあ次には、細かい部分ですよね。やっぱりジップが違うとか、もちろんあのロゴが違うのは分かって、それ以外のタグとか他なんか違うとこあんのっていうのを見ていてですね、でその次には撥水とかですね、やっぱ生地がどんだけ違うんかっていうのを見ていったりだとか、ほんで最後の最後には温度比較で温度検証っていうのをしてみたいんですね。まあ実際偽物やったとしても、あったかかったらそれで良くないっていう方もいらっしゃると思うんですよ。まあ少ないと思いますけどね。まあだからあったかかったらそれでいいやんっていうことになってるので、最後の最後はほんまに実際着てみて温度を検証してみて、どっちがあったかいのか、やっぱり本物の方があったかいのか、偽物ってやっぱチャッチンかっていうところを見てもらって終わりにしたいなと思いますので、まずは値段からいきたいなと思います。ではお値段がですね、こちらビレイヤパーカー本物の方というのはもちろんご存知の方もいらっしゃると思うんですが、ちょっとお値段高めの6万円なんですね。6万500円かなぐらいの値段っていうのが、この後ろのネイビーのタイプのジャケットが6万500円で売ってますよと。まあ、これのレビュー動画に関しては以前出してるので、気になる方はそっち見ていただければいいんですけど、こっちのじゃあ前の偽物ビレイヤパーカーですね、偽ビレイヤーの方に関してはですね、お値段が1万4000円ということになってですね、値段的に言うとどれぐらい、4分の1ぐらいですか。だからなんと本物から 75% オフで購入してしまえるという偽物のビレイヤパーカーにはなってるんですけども、もちろん値段が4分の1ぐらい安いっていうことなので、まあ偽物っていうのも確定やし、あとなおかつ生地とかも全然違うんですね。でジップももちろん違うし、こんな明らかに分かりやすい偽物あるっていうぐらいしっかり偽物なんですよ。まあなのでこれを見ていただいてる方には、極力その偽物にたどり着かないように、あ、こういうとこ確かあいつ言っとったなとか、これ偽物の特徴やったよなとかっていうところの、まあ一つの参考にしてもらえばいいかなと思いますし、まあいろんなね、巧妙な手口があるからこれだけっていうことにはないんですけど、もっと分かりづらい偽物もあったりするやろうし、まあその辺はね、ちょっとまあまあおいおい喋っていこうかなというふうに思いますので、じゃあ次はこれをどこで買ったんかというお話をしていきたいなと思うんですが、まあこれは買ったんが僕じゃなくて視聴者の方なんですけどね、まあ視聴者の方が購入されたっていうことになってて、これはですね、よくインスタグラムとかあのフェイスブックとかで、一時2年か3年ぐらい前かな、なんかあの広告とかでね、例えばあのモンクレールが 75% オフとか、ノースフェイスが 60% オフみたいな感じの文言で売り出してる時であった
ったと思うんですね。でその時に使われてる画像っていうのが本物の画像なんですよ。えこんな本物のやつが 75% オフとかで買えるもん、ほんなんじゃめっちゃ安いん、買ってみようかっていうところで買ったらしいんですよね。そうするとまんまとノックスフェイスが届いたっていうことになってるので、今最近とかやったらあんまりそのフェイスブックもインスタグラムも広告ってあんまり偽物の広告出てないんですよ。それこそ企業が厳選して選んでるからあんまりその偽物って出てないとは思うんですけど、やっぱり注意なのは販売元が明記されてないところのショップから買っちゃうとちょっと危ないというか、要は画像とかっていくらでも買えれるじゃないですか。だけど販売元がしっかり明記されてたり住所とか載ってたり電話番号が載ってたりすると、まあ、ある程度問い合わせたりもできるし返品対応とかっていうのもできると思うんですけど、販売元すらなかったら返品すらできないので、まあ、ちょっとこの辺は注意になってくるんかなと思います。まあ、ちなみにですね、ノースフェイスのこの本物の方に関しては僕ノースフェイスの直営店で買ったわけじゃないんですよ。だからスポーツ店とかセレクトショップとかでも本物扱ってるところでいっぱいありますし、でオンラインでも例えば楽天とかやったら本物の商品扱ってるところっていっぱいあるので、そういうところで買えばネットやから怖いとかっていうのはもう全くないんですけど、よくわからへん販売ページとかよくわからへん広告とかから買っちゃうとちょっと怖かったりするところもあって、まあ、もちろん本物もねあるとは思うんですけど、まあ、そういうところで、まあ、今回掴んだのはそこから買った偽物でしたよというところになってて、で次はどういう細かいところがあるのかっていう偽物との違いを見ていきたいなと思うんですが、まあ、ロゴはね最初見てもらった通りノックスフェイスになってるので O が C になってるってことですね。ここはちょっとおかしいやないかいということになってるんですが、次はじゃあ ZIP を見ていきましょうか。 ZIP はですね、本物の ZIP っていうのがノースフェイスとかでは多いんですけど YKK という ZIP 使ってるんですね。この YKK っていう ZIP は以上 ZIP メーカーといいますか、 ZIP 専属のメーカーみたいな感じで、吉田なんとかなんとかって工務店がなんか忘れたんですけど、その頭文字を取って YKK っていうんですね。で日本のメーカーが作ってる ZIP 専用の会社なんですよ。だからここを使ってるってことはあんまり ZIP の紙とかがなかったりするので、まあ安心やし品質としても間違いないっていうのがよく言われたりするんですけど、じゃあ対して偽物の方どうなってますのっていうとですね、これは何も書いてないですね。 YKK とも書いてないし、なんとかとも書いてないし、とにかく何も書いてなくて、テカテカの薄いなんか金属のプラスチックみたいなのが ZIP に採用されてるんですよ。いかにも怪しい。で ZIP の噛んでる部分というか ZIP 部分本体を見てもらったら、これ画像ではねあんまり分かりづらいと思うんですけど、正直 ZIP だけで見分けるのってまあまあ難しいんですよ。だから ZIP の持ち手というか金具を見てもらったら全然違うんですけど、この閉まってる部分に関してはそんなに大きな違いはないけど、持ち手見てもらったら圧倒的に違う。このやらしくテカテカ光った安い感じのやつはもう全然アウトやけど、まあ、ちゃんと YKK とか使ってるのであればある程度信頼はできる。ただ YKK 使ってても偽物ってあったりするんですよ。だからまあここは一概には言えないんですけど、まあ、ここが今回は違うと。そして次ビレイヤといえばですね、この袖口が結構特徴的なんですよね。まあ、もちろんゴアテックスっていうマークがないのは、まあもちろんもうないのはないので分かってるんですけど、まあ、袖口のところがね何が特徴的かというと、袖口のこの裏側に実はねゴムが入ってるんですよ。だから手首の隙間から風が入ってこないように設計されてるっていうのがこのビレイヤパーカーの特徴で、外側から見たらあんま分からないんですけど、じゃあこの偽物の方はちゃんと中にそういうのがあるんかって言ったら全然ないんですよね。まあ本当にかなりこう安っぽい感じの質感なんですよね。まあ特に我が家が結構多いダウンジャケットとか多いっていうのもそうやと思うんですけど、嫁にねこれパッと見せたんですよ。もう質感から全くちゃうやんって言ってて、まあ、あんまりダウンジャケット持ってはらない方でも多分気づけるぐらいの質感なんですけど、こうやって映像とか画像とかで見てもらったらあんま分からんかもしれないんですけど、パッとね本物で見ると全然違うんですが、そういった中にもリブとかがないので、多分着てても袖口からビュービュー風入ってくるやろうし、あとはポケットですね。ポケットのところにも本物の方であればジップが採用されているので物が落ちたりしないんですけども、偽物の方にはジップがないというか、そもそもなんか途中までしか脱がれてないからポケットに手突っ込めないんですね。ここから下っ側っていうのはなんかわけわからん脱がれてて全然手が入れれないので、実は偽ダミーポケットなんですよ。ほんで極め付けはですね、腕っ側にロゴが入ってるんですよね。あこれゴアテックスってマーク一応なんか偽物やけど入ってるんかなと思ってよく見るじゃないですか。ほんならなんかコートファッション210ビーフって書いてるんですね。なんじゃこれ、何の意味があんねんと。これコートはコートでしょ、ファッションは服でしょ、210って何、そしてビーフって何やとこれっていうことなんですけど、まあよくわからへんけど、まあこんなことが書いてあるんです。何でも文字書けばいいっていう問題ではないんですけど、そんなことが書いてあると。ほんならまあこんなここまでケチってんやとドローコードとかはないよねと思ったらですね、なんか裾にはドローコードちゃっかりつけてるんですね。ここは一応金かけたんかいというわけわからないんですけど、一応ここは両方ともドローコードがついたりするので、裾は絞れるような感じにはなってるみたいです
ですね。ということで、こんだけ見てもらったら、むしろ14,000円は結構割高かなと思えるようなダウンジャケットなんですよ。もう綿の質もね、ほんまにもうペタペタなんですよね。で、こういうのってペタペタかどうかの質感って、まあ分かりやすいのが、こうギュってね、掴むんですよ。ギュって掴んだ時に、やっぱりふっくら戻ってくるのっていうのがダウンジャケットなんですけど、こういうペタペタのやつね、戻ってこないんですよね。ペタッとなったままになってくるんですよ。だからこの辺がやっぱり大きく違うところになってくるんかなとは思います。そしてタグですよね。これ偽物の方はタグつけっぱなしにしていただいてありがたいんですけど、タグ見てもらったらですね、もう内タグに関してはなんか見たことないカロカラーって書いてるんですね。カロカラーっていうメーカーどこなんやとは思うんですけど、もしかしたら存在するメーカーなんかもしれないけど、一応タグもこれご丁寧につけてくれてるんですよね。ここまで偽物やったらもうタグつける意味あるんかいと思うけど、一応つけてくれてると。もしやっぱ内側の生地とか見てもらっても全然ちゃいますよね。本当に僕が幼稚園の時とかに着てたようなジャケットの生地感というか、なんかもうあんたはすぐ体大きくなるから、もうこの安いやつでええから、もうこれ着ときって言われてて、何でもええから、うん、分かったって言って着てたような質感にめっちゃそっくりなんですよね。だからもう1000円とか2000円ぐらいで買ったようなジャケットの質感とあんま変わらへんけども、14,000円で購入されてると。まあこの辺が特徴かなと思います。でそして次がですね、まあ生地感が違うのはそうなんですけど、多分一番皆さんに分かりやすいのっていうのがやっぱり撥水性なんですよね。水をどんだけ弾くんかっていうところを見てもらいたいなと思うんですけど、まずはこの、茶色の方、偽物ですね、偽フェイスの方を見てもらいたいんですけど、偽フェイスの方がやっぱりベチャーとなってるんですよね。これもう全く弾いてないし、まあこれ後で撥水の加工をつけてあげれば弾くと思うんですけど、あんまり弾きませんよね。でもまあ対してノースフェイスの方は絶対撥水の加工ってもう売る前に絶対つけてるので、やっぱりしっかり水を弾いてくれるというような感じになっているので、まあこの辺はまあまあ全然ちゃいますよね。はい、というのがですね、一応偽物と本物の比較という感じにはなってはいてるので、最後は温度とか見てもらいたいんですけど、その前にですね、やっぱり注意するところっていうのがですね、やっぱ偽物といえどもこんだけ分かりやすい偽物があったら、まあまあそれはまだ見分けれると思いますし、まあそれこそ画像で本物を出されたらもう分からへんじゃないですか。だからオンラインとかでもし買い張る方はですね、ノースフェイスとかも一応正規の公式店っていうのをもう発表してるんですよね。例えば北海道やったらここの店舗がうちと直接やり取りある正規の取扱店ですよとか、徳島やったらここですよとか、大阪やったらここですよっていうのもちゃんと発表してるので、まあ、そこで買えば楽天とかでも出してるので、いくらオンラインというのも全然問題ないんですけど、やっぱりそういう正規の取扱店じゃないところから買ったりだとか、そもそも店舗の住所すら出してないとか、電話番号すら出してないとかってなったりとかしたら、やっぱりもしもの時に何か起きても対応してくれなかったりすることがあったりすると思うので、まあ、その辺は注意した方がいいんかなというふうに思うので、僕もよくオンラインで買ったりするんですけど、まあ、やっぱり正規の取扱店でしか買わないので、ノースフェイスもそうですし、アークテリクスとかも、でまあそういった正規の取扱店やったら、なかなか遠方で買い物行かれへん方とかでも、言うたらサイズ交換とかもしてくれるんですよね。ちょっとサイズ合わへんかったなと思ったらサイズ交換してください、あいつサイズ交換してくれたりとかできるので、まあちゃんと正規の取扱店で買えば問題ないんかなというふうには思います。ということで、最後は温度の検証してる様子あるので、そちらも見てもらって終わりにしたいなと思いますので、以上スタジオからでした。では現場の拓造さん。はい、それでは外来ました。今から測っていきます。これが偽物、これが本物、それぞれ5分ずつ着用して、まあショートバージョンなんですけど、多分温度差出ると思うので、早速偽物からいきたいなと思います。では偽物のダウンジャケットを着て何度になるか5分後検証したいなと思います。ペタペタなんよこれが。寒いよ。だって薄いもん。その外の冷えてるのが体に伝わってくる。他のダウンジャケットではそれがないからさ、その外が寒いねんなっていう感じひんねんけど、ここ今寒いやん、これがさ、外側がな、それがもう直に伝わってくる。ペタペタやから。はい、それでは5分経ちました。温度お願いします。18.4 ですね。じゃあ次、本物のダウンジャケットいきます。はい、それではまた開始温度同じでいきたいなと思います。では 5.何度ですね。でポケット入れて、次は本物のダウンジャケットいきます。はい、逆に面白い結果になったんや、それで。
ね。はい、ありがとうございます、はい、ということで最後温度何度やったか教えてください。はい、15.5。 15.5、 むしろ偽物があったかやないかいってことですよね。ですかね。そうですね、はい。まあ、もしかしたらね、長時間10分15分とか来てったら違うかもしれへんけど、5分やったらなんかよう分からんけど本物の方が低かったですわ。はい、というよく分からへん結果になってるんですけども、まあ、偽物の顔が本物の顔があったかったらそれでいいって方は偽物もどうかなと思いますなんて言ってね、終わりたいなと思います。ということで本日はですね、本物のダウンジャケットと偽物のダウンジャケットを比較してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。体感的には、うん、それはでもこっちの方があったかいよ。あったかいっていうか、その外の風を感じんよ、まったく。そう言っとけばよかったじゃん。いいの？おまけで今の入ってんじゃん。